石島明美と大原体育館でフィットネス。伊東市長選に立候補を表明しているスポーツトレーナーの石島明美です。今日はプランクをやります。サイドプランク、プッシュアップ。国が進めているプレミアム商品券、お米券といった物価高対策について、伊東市としても消費者と商店が使いやすい形でしっかりと活用していきます。その上で伊東市独自の支援として市民お一人に1万円の現金給付を行います。現金給付は経費も負担も少なく、困っている方にまっすぐ届く方法です。皆さん、今日も笑顔で良い一日をお過ごしください。Have a nice smile!